静岡の皆様、どうもこんにちは。ピアニストの河村久子です。今回は6月の22日に静岡 AOI にて、チェリストのクレーメンス・ハーゲンと共演デュオリサイタルをさせていただけることになりました。1週間前にちょうど3日間にわたる練習も終わり、そうですね、2人のお互いの呼吸も試し合い、確かめ合い、とてもいいデュオになってきていると思います。曲目は、ウェーベルンの2つの小曲。この曲はウェーベルンといいますと新民、新民楽派で、大変分かりにくい現代音楽のようになってくるんですけれども、この曲だけはウェーベルンのとてもロマンチックな、曲として皆様にきっと楽しんでいただけると思います。そしてその次がシューマンのアダージュとアレグロ、ベートーヴェンのチェロソナタ第5番、そして最後にラフマニノフのソナタを弾きます。このラフマニノフのチェロソナタは思わずピアノソナタって、チェロ付きのピアノソナタって言ってしまいそうになるんですけれども、ピアニストが、大変技巧が難しくて苦労する曲ではあるんですが、チェリストの豊かな歌によって、やっとピアノが際立つことが、分かりました。皆様にいろんなジャンルの音楽を楽しんでいただければ嬉しいと思います。どうぞよろしくお願いします。